あー、邪魔でございます。やりました。デルピエロの方をね、やっぱりレベマにしました。コントロールどこだ、レベマにしました。で、ネドベドはちょっとポジション的にも 4-2-4 だと使えるとこがないんで、まあ、とりあえず後回し、まあ、やるとしても後回し、このままなんかスルーしてしまいそうですが、使わずにね、スルーしてしまいそうですが、まあ、デルピエロの方、まあ、使っていこうかなと。で、使ってみて、4試合ぐらい使ってみて、もうスタメンっていうか、もう確定だなと、ベンチ確定だなっていう感じですね。で、調子が良ければスタメンにどんどん使っていくと、出場試合数が7でゴール7で、1試合ちょっとね、負けてしまって、その時は攻撃が全然うまくいかずにですね、デルピエロ出してたんですけど、まあ、それも含めると、ちゃんと出た試合というか勝てた試合ではもう2点3点決めているっていう状況ですね。で、能力的にはこうなりました。で、応援センス91、ボールコントロール93、ドリブル95、グラウンダーパス81、決定力91、プレスキック93、カーブ95で、キック力89、スピード90、瞬発93、ボディコン97、これレベマですね。で、スタミナが87で、逆足精度が3で、こうスキルはこんな感じですね。で、使ってみての雑感ですが、一言で言うと、根下がめちゃくちゃ入るグリーズマンっていう感じです。これね、ラインブレーカーついてるんですよ。で、確かに、俺も、あれ？デルピエロラインブレーカーって思ってたんですけど、まあ、僕らが知ってるデルピエロって結構晩年の、怪我して足あんま走んなくなった後なんで、もしかしたら若い時はラインブレーカーだったのかな。まあ、その辺ちょっとわかんないですけど、このラインブレーカーがめちゃめちゃ効いてて、オフェンスセンスが91っていうのも相まって、グリーズマンみたいなもう、ポジショニングの良さ、めちゃめちゃ見せてきますね。で、パス入れたらボールコントロール、ドリブル、で、スピードもあるし、瞬発力もあるしで、こねくり回して、今回、やばいです。それちょっとね、2試合ぐらいいい試合が取れたんで、それを見ながら、まあ、ちょっとね、振り返ってみようとか。そう。なんでかっていうと、実際にね、試合で使ってみてやろうと思ったんですけど、あまりにも僕がちょっとね、デルピエロの根下ばっか狙いすぎて、普通に負けるっていうのがあったんで、ちょっとこれ、うまくいって、ちょっと今の僕、ちょっとデルピエロの魔力に、取り憑かれすぎて、ちょっとね、なんていうか、いいプレーができないみたいな。皆さんもありませんか？ロナウドとか取った時に、もうとにかくロナウドって言っちゃって、あんまりうまく攻めれないみたいな。そういう状況に陥ってますんで、ちょっとね、休憩中。で、これは1試合目。デルピエロちなみに今ちょっとチラッと見えましたけど、ST で使ってて、調子がね、1個下がり。オレンジ色のやつ。で、これはもう、まあ、この時は僕、ロナウド絶好調だったんで、ロナウドの右足っていうのを、メインで使っていこうと思って、最初は右に置いてます。でそっからね、どうなっていくかなみたいな感じで見てもらいたいんですけど、まあ、ポジショニングと、まあ、全部の試合見えませんけど、要所要所見てもらいたいと。ここでね、ほら、グリーズマンの動き見てて、グリーズマンじゃない、デルピエロ、もう思わずもうグリーズマンって言っちゃってるんだけど、ここいいよね、引っ張ってくれて。ここ引っ張ってくれたからマノラス、まあ出さなかったけど、で、ここほらもう、出せそうみたいな。出せませんでしたけど、あそこいい動き。まあディフェンスからしたら、ケアしなきゃいけないから、僕もちょっと今ね、デルピエロに出そうとしすぎちゃったんで、こう、あそこ多分ロナウドのズドンが打てたんじゃないかな。ボールも持てるし。今ね、ロナウドの、ズドンを演出していったと。これはね、本当にデルピエロはね、ちょっとやばいですね。下手したらオーウェンより強いかもしれない。で、なんでかっていうと、オーウェン確かにコネコネもあるし、シュートもあるし、ドリブルあってね、そのスピードもあるから、ラインブレーカーでね、そっちの方が強いんじゃないのって思うかもしれないんですけど、オーウェンって結局ズドンを打つコース作んなきゃいけないんですよ。言ったら、その、ロナウドとかスアレスと同じようなシュートが打てるだけで、まあ、ちょっと劣化なんだけど、スアレスとかの方が、まあ、さすがにいいんだけど、同じようなシュートを打つんですよ。っていうことは、みんな、例えば、このゲームは、こっから入るっていうのは頭に入ってるんだよね。でも、ちょっとね、デルピエロは、人が入らないシュート入るんですよ。デルピエロしか入らない。いわゆるデルピエロゾーンみたいなことなのか分かんないですけど、とにかくね、根下がめちゃめちゃ入る。軌道がね、ちょっとね、人と違うんだよね。カーブ、普通、根下ってカーブするでしょ。違うんだよね。デルピエロはね、ドライブするんだよね。
なんていうの、こう行って外に行くと見せかけて枠に入っていくんじゃなくて、もうずっと枠内なんだけど上に上がって下がるみたいな。でシュートモーションもちょっとうさんくさいし、それがねデルピエロの良さなのかな。でキック力はあるんだけど、今回の時ねすごいふわっとしてるの。今のも見たでしょ、すごいふわっとしてるの。ふわっとしてんだけど、なぜだかキーパーが触れないっていう状況になるんで。でメッシとかだと早いけど、まあ、はいコンカねみたいな、今作それ入りませんみたいな感じでキーパーがズバッてもうめちゃめちゃ反応よくバッと飛ぶんだけど、なんかね今見たでしょ、今見たでしょ、なんかまあディフェンダーに当たってちょっと分かりにくかったかもしれないけど、そんなにスピード出てないけどキーパー触れないんだよね。しかもワンタッチシュートついてるから、ダイレクトで今回打てるところもうマジでね、もう100% 入るぐらいので、ペナ外でも入るんですごいですよ。ちょっとないかな、2点目かな、この辺かな、この辺かな、あここだ、ここ違うわ、違った、ごめんなさい、どこだっけな。これはねちょっとあんまり、これさすがにやりすぎた、これさすがにやりすぎたんだけど、キーパーずれてたらマジで 100% 入る、あの枠外、あ枠っていうかペナ外でも。ちょっとね、いいのあったんだ。何個かね。まあ、ポジショニングとかはね、ラインブレーカーが打ってるよっていうので、いいとこいるっていうのがね、分かってくれたと思うんですけど。これすごいビルドアップしやすくなってますね。2点目。どこだろうな。ちょっと待ってね、ちょっと待ってね。入った？今のかな？これじゃなさそうだよ、これ。これじゃないね。これじゃない。2点目、3点目。あ、来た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 。デルピエロ見てて。2点目。で、3点目でしょ？そろそろ入るんじゃない？ここね？ここね？ここなのかな？サラからデルピエロ。うさんくさくない？なんか。コースそんな良くないんだよね。枠ギリギリとかじゃないのに、入っちゃうんだよね。で、まあ、これはなんでこんな風に入ったかというと、しかも逆足なのよ。あの利き足じゃない方、ちょっとディフェンスかぶってたっていうのがあったから、まあ、キーパーの反応遅れたのかなって気もするんだけど、これ見るとね、わかる、そんなにねグッて中に曲がってくる感じじゃないんだけど落ちてるんだよね。だからなんか触れないっていう感じの、なんで入ったんだろうみたいな。普通ズドンのシュートとかだったらなんとなくわかるじゃん、あスピードが速いから読んでても取れないんだ。で今回とかはキーパーがね、あのニアに寄りすぎててファーが空いたから入るんだなと。なんかね、なんか入っちゃうって、なんで入んのみたいな。それもねぜひ見てもらいたい。ここであとね2、3点は嘘だ、まあ、あ全体では2、3点入ってる。この辺ですか、この辺、次の攻撃かな、これ入るんだよ、やばくないこれ、これメッシとか入らないからね。見てもらったら分かるけど、カーブしてないんだよ、ドライブしてんのこうやって、分かるかな、こういってんの、こういくんじゃなくてなこういってんだよね。しかもその前はラインブレイクで、何がいいかっていうとラインブレイクするからディフェンスが引っ張られるでしょ、裏を取られたくないっつって、でそうなったら足元にバツで出してコンカーを打てるというので、ダイレクトコンカーがね打ちやすい、こうラインブレーカーとダイレクト、ラインブレーカーとコンカーが入りやすいっていうのと、あと、ワンタッチシュート、この3つがねうまく絡み合って、このデルピエロとしか演出ができないようなシュートを量産してくれると。あそこはね多分スアレスのズドンとかでもあの体勢だと入らないんじゃないかなと。まあ細かい話だけどパスの角度の話なんだよね。スアレスとかだと真横に出してとかこういて、スアレスが真横にいて、真横に出してスアレスがちょうどそのゴールがここにあったらこう向いててズバーンっていうシュート入るんだけど、あれちょっとよ、ちょっとねこう後ろキーパーゴールに対して若干後ろ背中向けててもあれ入るからね、それは素晴らしいと。うん、でもこれで終わりかな。5点目も入ったかな。5点目、誰、デルピあ、このパスかな、このパスやばいよ、デルピパスもいいんだよ、ね、確かこれシュート入ってないんじゃないか、そうそう、マニキ解除されちゃって
これすごくない？これデルピエロで、もう一試合見てもらいましょう。いやすごいよ本当に。これしかもちなみにね、まあ最初に言ったけどあれだよ、あのなんていうの、調子1個下がりだからね。でこれ調子普通かな確か。でコンディション安定度がね6って言ってあんまり高くないので、めちゃめちゃ高い部類ではないので、あんまり絶好調にはならないかなって思うんだけど、調子1個下がっててこれだったらもうあのライブアップで関係なしに使ってもいいよなっていう気にはなる。ここがまあこれ1点、あもう1点入ってんじゃん。俺誰で決めたの、早すぎだから。ベイル、これいいね。今週はこれ気をつけなきゃいけない。ベイルがいるから、でピンポイントクロスあるでしょ。で足速い中ぶち抜かれて、サイドからロナウドにキュッと入る。でセンターうるさいと蹴ったのくせにと。でセンターバック陣ちょっと今週は調子良くないんで微妙ですよね。あ2点目入った。ここはね、ここも根幹じゃない、もしかしたら違う。これ外したんだ。これ外した。ちょデルピエロゾーンを意識して外しました。うん。この試合でもね、デルピ結構えぐい根幹をね、打ってるはず。どれだっけな、3点目かな、あ、3点目だ、多分。ここね、デルピ。で、この試合はね、ちゃんとデルピよ。デルピエロゾーンを意識して。あれこれ、ロナウドよりワンチャンあるんじゃねえか説があって。俺、絶好調ロナウドの右足を捨てて、デルピエロの右足を選んでるからね。まあでも何試合かやったら結局やっぱりロナウドの右足、まあ、絶好調になってる場合はね、そっちを優先した方がやっぱ入りやすいかな。でラインブレーカーあるし、デルピエロここやばい、ほらこれキーパーの動き見た、なんか一回ねこうなってんだよね、打った瞬間に、打った瞬間にこうやってこうじゃなくてこうやってこうってうっさんくさい入り方してんだよね。それがやばい。なんかもうやっぱ変なのあると思うよ多分。デルピエロの今回の時はキーパーの反応鈍いとかあるんじゃねえかな。まあ、さっきはねデヘアっていう、まあ今作でもナンバー2ぐらいの実力のキーパー、まあ僕が勝手に思ってるだけなんですけど、ちょっとナバスでしょ多分。多分ナバスだよねこれね。ナバスはちょっとあんまり、これね、やばくない、やばくない。まあ確かにね、ズドンとかでも入る。このシュートはロナウドとかスアレスでズドンでも入るんだけど、なんかね、あのふわっとしてるのに全然入んないみたいなのがすごい新鮮で気持ちいい。まあこれ今のシュートに関してはその戦術の幅が広がるっていうか、得点パターンの幅が広がるっていうシーンではないんだけど、ダイレであそこ今回どんどん狙っていけるよねって。デルピエロ、まあズドンをね狙ってても全部根幹で打ってんだけど今もしかしたら ズドンでも、デルピエロのズドンでも入るのかもしれない。そうそう、さっき話忘れたけど、そのロナウドの右を選ぶっていうのもありだから、でその場合ね、あのデルピエロはシュートなくなっちゃう。これね、あの浮き玉で根幹狙っちゃおうかなと思ったんだけど、浮き玉フラスルで上げてそれをダイレクトでドライブかかってめっちゃ気持ちいいの入るんじゃない。ヘディングしちゃいましたね。で、ロナウドの右を選んで、右側、フォーメーションの右側にデルピエロを置いた場合、まあ、ST ができるんで、多分ウイングの位置でも ST にして置けるんですけど、その場合はデルピエロの、右足っていうのはシュートは死んでしまうんですけど、まあパスもできるしポジショニングもいいから、多分守っててすげえめんどくさいと思う。グリーズマンとね対戦したことある人分かると思うんだけど、もうグリーズマンがねいつでも、まあ、スアレスとかもそうだけど、いつでもね、なんかこう、見とかなきゃいけないみたいな。気をつけとかなきゃいけない位置にいるんで、それがすごいめんどくさい。これ確かデルピエロをウイングで使ったのかな？で、見てたらわかると思うんですけど、デルピエロはそんなにね、フィジカルとかがめっちゃ強いわけじゃないし、まあ、今作、ただでさえドリブルで中に切り込んでいくっていうのが結構難しい。1枚2枚、ペナライっていうか、相手のね、バイタルとかサイドとかで剥がすの難しいんで、このフォーメーションというか4トップのウイング、まあ、3トップのウイングも同じ位置なんだけど、ウイングをで ST にしてデルピエロを使うと、ちょっとね、根幹までのに行くまでに一工夫二工夫いるんでめんどくさい、うん、だからやっぱね真ん中寄りで使った方がいいかな。だからこの試合はもうデルピエロは死んでるかな。
デルピエロ死んでるね。あとはちょっとやっぱあのレジェンド特有のドリブルの時のうさんくささみたいなすり抜けみたいなのはあります。やばいです、ね、こんな感じなんですよ。こんな感じ、ちょっとどうなのかな、トレーニングモードとかで見てみようかね、このうさんくささを。ポジショニングとか、今回ポジショニングとかはまたね、これからの試合でどんどんね、僕使っていくんで、あ、じゃあマイクラブでセーブデータあれしないと、見てもらえると思うんですけど、やっぱ今回の軌道がね、ちょっとえぐいんですよ。今週のチャマンチェスター、一応じゃあメッシもね、やっぱ今回はかなり入る部類なんですよ。でもなんか違う、メッシともまた違う。とかメッシより今回だけで言ったら割とゲームバランス崩してんじゃないかみたいな。アドバンスシュート、2017とか16のアドバンスシュート知ってる人はね、わかると思うんですけど、シュートのタイプね、アドバンスと、あと、なんだっけ、アドバンスとベーシック。ベーシックで入らないところをアドバンスで打ったら入るみたいな、あったじゃないですか。今作はないんですけど、基本的には。まあ、ないっていうか、ブレるから、入ったり入んなかったりするんで、割とあれなんですけど、そのアドバンスがめっちゃ強いって感じはしてるんですけど、ああいう絶望感が、デルピエロにあるんじゃないかなと。ここフリーにさしても大丈夫っていうところで、デルピエロが、打って入っちゃうみたいな。それの怖さはある。どこまで守ればいいのみたいな。で、あと、さっき、これちょっと動画には撮ってないんだけど、デルピエロで今回打って1本入るでしょ？で、シュート取った。っていう試合で、その2本目、ディフェンスがさ、相手のディフェンスがもうデルピエロに、もうなるべく、そのバイタルエリアでパスを出させたくないと思うんで、その普通にロナウドがね、フラスルとかでするに、空いちゃうんだよね。そういう得点パターンもどんどん増えてきてる。これデルピエロでしょ？デルピエロこっちか。で、ロナウドこうして、で、スティード。で、サラーじゃなくてベイルの方がいいのか。これね、ぜひ見てください。で、レジェンドにする？あ、変えられないのか。まあ、ビギナーでもいっか。これちょっとね、えぐいですよ。絶好調、あ、絶好調にしてみる。さすがにか。さすがにえぐい。じゃあ、まあ、とりあえずね、軌道を見てもらって、まあ、シュートの入る割合とかもそうなんですけど、キーパー一応チェフだから、で、対人の時はね、スーパースターとかレジェンドにはなってないはずなんで、AI は。多分、ビギナーとかちょっと一個上がりぐらい。いや、これね、とりあえず軌道を見てください。デルピエロの。デルピエロの軌道を見てと。あ、じゃあ、ディフェンス、1でいいか。うん。最初じゃあ、ちょっとメッシ打つ。メッシ打つよ。メッシの効果。あ、なんで入るんだよ、それで。それで入んなよ。まあ、でも、いわゆる普通の効果みたいな、ちょっと巻いて入るやつ。でしょ？なんか違うんだよね。まあ、今回はね、結構ふわっと。わかるでしょ？なんか巻いて入る。で、クルトワもね、すぐパシッと取ったでしょ。まあ、トレーニングモードとね、実際の試合では、クルトワ出てくるな。ちょっと、キーパーのね、挙動が違うんですけど、行くよ。ね？入るでしょ？今多分メッシ、あ、でもメッシの方が位置は悪かったのかな。メッシも一回打たしてみる。同じようなとこでね。デルピエロ多分この辺だったかな。この辺で。入るわ。あれ？あれ？まあ、でも今ちょっとデルピエロがキーパーの前に立ってて被ってたんで、まあ、デルピエロのおかげで点入ったみたいな気もしますけどね。誰もいない状態で。ちょっとね、軌道を見て。あれあんま強くないのかなあれあんま強くないのかなって思えてきたんだけど。なんかね、ドライブしてるような感じに見えるんだよね。ほら、行くよ。デルピエロ。なんかさ、なんか変なんだよ。あれおかしいね。おかしいね、これ。ここカットする？ここカットするか。ここカットしてデルピエロすごいでしょみたいな。邪魔だな。4トップ邪魔だな。なんかね、
でもなんかちょっと見てて、でも割と今の形見たことある人あると思う。今回弱いんだなってやつ、今のとここの辺かな。いやでもデルピエロの方がやっぱ入るよね。やっぱ入るよ。今のちょっと軌道見てみよう。なんかね、ドライブする時があるんだよね。蹴り方があれなのかな、多分これちょっとカーブしてるよね。なんかくっさい入り方するでしょ、ほら。これデルピエロゾーン、いわゆるデルピエロゾーンなんじゃないの。もう一回メッシ行くか。やっぱ触っちゃうのね結局。デルピエロ行く？触っちゃうわ。あれ？あんま強くないかな。ちょっとディフェンス入れよ。ディフェンス入れて、より実践的なね形で今回を打ってみましょう。デルピ、デルピ。枠外ですね。いやちょっとマジで、いやでも試合の映像見てもらったでしょ、あれ。ちょっと焦って喉にた、あのタンっていうか唾が入っちゃいましたね。喉っていうか気管に。そう、なんかね弾道が低いんだよね。あれトレーニングモードだとあんま入んない。そういうパターンある。フリーキックとかもそうじゃん。トレーニングモードやたらキーパー強い説あるじゃん。あんな感じになっちゃってんのかな。あんまり今コース良くなかったね、しかもね。ただまあちょっとトレーニングモードで軌道が違うよっていうのだけね見てもらいたいんですけど、あんまり軌道も変わってないような気がしますね。ちょっとあれだな、もうちょっとデルピが奥から根幹打てる位置に行ってほしいんだけど、ロナウドと入れ替わっちゃったね。あ、いいねいいね、もうちょっと下がってほしい。デルピ何してんだろうな。根幹打てる位置にいてくれ。ダメだな、ダイレクションシュートでさ焦るかな。いやディフェンスいいよね。ダイレクト根幹、ダイレクト根幹マジ強いわ。とにかくデルピエロ、あのね、2万円ぐらいかかるでしょ、取るのに。あの、価値あると思う。今回のガチャ引き時ですかっていう質問あるけど、基本的には僕は、あの、欲しい選手があるんだったら引いた方がいいと思うよ、みたいな。そんな特別な選手ってあんまいないから、みたいな。ロナウド、メッシとかね。レジェンドだったら特に。レジェンドとか特に。でも、デルピエロは引いた方がいいと思う。デルピエロしか入らないシュートがある。やっぱふわっと入っちゃうよね、なんかね。デルピ、デルピ、デルピがダイレクトでね。ダイレクトでもうちょっと。ま、これ、人いらなくていいか、別に。めんどくさいね。デルピにさ、これ、ロナウドか誰かが、さすがにこれは入るわ。さすがにこれは入る。ディフェンスいなすぎると、ちょっと奥まで行きすぎちゃうかな。あ、いいんじゃない、いいんじゃない、これ。デルピ中入れ。えらい、それは根幹打てないな。それは根幹打てないやつだから。え、さすがにこの辺入らないよね。まあ、ちょっとゲージミスっちゃいましたけどね。もしかしたらワンチャンあった、今の。ゲージミスってなかったらワンチャンあったかな。さあ、行くよ。はい。まあまあ、ちょっとクルトワがもう、ディフェンスいないからクルトワがめちゃめちゃ飛び出してくるね。ちょっとまあ試合で見せます。練習しときます。こういうのは入るからね、根幹じゃなくても。で、今まで結構根幹がね、こういうので入らないでダイレクトの方がいいんじゃないかっていうのがあったんですけど、あ、ダイレクトのズドンの方がいいんじゃないかっていうのがあったんですけど、これふわっとしてんだよね、89の割に。今のは普通のシュート、普通のシュート入るのかな。あんま入んなそうだね。軌道もそんな大したことなさそう。
ロナウドとかに打たしてみる。ロナウドとかのズドン見ると、やっぱちょっとえぐい、えぐいね。ズドンはめ、ちょっとデルピはないのかな。デルピ、あーでも早いっちゃ早いか。でも根下でいいような気がする。根下の気持ちよさある。でデルピエロゾーンって結構ループなのかな、根下なのかな。そう、ちなみにウイレのね、根下っていうのが、文化が始まったのはデルピエロからですからね。デルピエロゾーンっていうのを再現するために根下が入って、最初ね、そのコントロールカーブっていうのが強いとは言われてなかったんですよ。というか、強いと言われてないっていうか、そういうシュートが入るっていうの分かってなかったの、みんな。でもデルピエロで、あの45度、コントロール R2 を押しながらシュートを打つと入るっていうので、一気にね、ウイニングイレブンっていうのに根下がある。それはデルピエロっていう選手が、このデルピエロゾーン。実際の試合でもね、この辺から打って入ってたんだよ。臭いね、でもね。臭くね？うん、こういう感じで入ってたのよ。昔は。もうゲームだったから。どうでしょう、デルピエロ。まぁ、ちょっとトレーニングモードではうまくいきませんでしたが、試合の映像見てもらって納得してもらえたと思います。まぁ、実際にね、ちょっと、デルピエロをバランスよく使う、このメンバーの、あの感じ、攻めの感じ、ちょっと練習してきますんで、明日ね、試合をやりますから、ぜひ見てくださいってことで。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。コメント、チャンネル登録よろしくお願いいたします。デルピエロ、必ずゲットした方がいいです。さようなら。パー。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。コメント、チャンネル登録よろしくお願いいたします。